どうも皆さんこんにちは、ドレイクです。そしてセーザーライダーのチャンネルへようこそ。アメリカで新しいドリトスシリーズが出ました。でこちらは皆さんが知っているトルティアチップスではないんですよね。ドリトスっていう感じがしないスナック菓子ですね。アイデアがユニークだし美味しそうだし結構期待してます。それはこちらです。ドリトスクランチナッツナチョチーズ&コールランチの紹介です。新しく発売されたドリトスのスナック菓子、クランチナッツっていうんですね。こちらにニューって書いてあります。すごいパッケージがいい。値段は1ドル99セントです。日本円で200円ぐらいですね。で見ての通り味を2つ買ってきました。ナッチョチーズとクールランチですね。ドリトスの赤いバッグと青いバッグあるじゃないですか。あれの味が入ったナッツ系お菓子ですね。どっちともコーテッドピーナッツって書いてありますね。中にピーナッツが入ってるんですね。で後ろはこういう感じです。こっちの方ではダブルクランチナッチョチーズスナック、ナッチョチーズシェル&ローステッドピーナッツ。外がナッチョチーズの味で中にローストピーナッツが入ってるんですね。でこっちの方ではダブルクランチクールクランチスナックって書いてありますね。コールランチシェルローステッドピーナッツ。まあ見ての通りこちらの方にはクールランチが外で中にローストピーナッツがあります。コマーシャルとかでねよく見てて、あとスーパーマーケットでよく見たので買ってきました。パッケージが結構好きですね。かっこいい。それではナッチョチーズから開けてみたいと思います。おーすんげえ、ピーナッツの香りがマジでいい。こういう感じですね。こちらもう満タンに入ってない。満タンに入れてくれよマジで。ナッチョチーズの香りが少しだけしますね。それではいただきます。驚きの味ですけど、もうちょっとナッチョチーズの味を入れてほしかったですね。ローストピーナッツも美味しいし、サクサク感もいい。で中はカリカリ、そこはバッチリですけど、チーズが足りないですね。この歯ごたえもいいですね。ほんとローストピーナッツとのコンビネーションが合いますね。チーズの味癖になっちゃいますね。トルティアチップスの方のナッチョチーズも美味しいですけど、こちらもいいですね。かなり大きいサイズを見つけました。なんか卵みたいですね。続いてはクールランチ。クールランチの香りもいいですね。こちらはピーナッツの香りもするし、クールランチの匂いもします。同時に来ましたね。ナッチョチーズの方と違ってピーナッツの香りが上回ってないですね。こちらのパウダーが結構かかっていますね。それではいただきます。これも結構うまい。こっちの方は逆にクールナッチの味は結構します。ピーナッツの味はちゃんと出てるんですけど、クールナッチの方が味をいっぱい出していますね。こちらの方も外がサクサクしてて中がカリカリ、この組み合わせがねもう個人的に好きです。でこのクールナッチのちょっとしたしょっぱめの味がねちゃんとしてていいです。ダブルに食べたいと思います。こちらがナッチョチーズで、こちらがクールナッチです。2つで一緒に食べると贅沢感をね感じます。ナッチョチーズとクールランチの味が同時に来て迫力のある美味しさですね。おつまみとかにはちょうどいいですね。どっちでもエキサイティングだし驚きの味を出していましたね。それでは点数を上げたいと思います。ナッチョチーズの点数は98点にしたいと思います。味はマジで美味しいし、サクサク感もいい、カリカリ感もいい、癖になる味でしたけど、もうちょっとチーズを入れて欲しかったです。チーズの味はするんですけど、なんか足りないなっていう感じがしました。もうちょっとチーズを加えれば100点満点になっていましたね。でもそんなに悪くないので98点を上げたいと思います。クールランチの方は100点満点にしたいと思います。こちらはクールランチの味もバッチリしてるし、ピーナッツの味もちゃんとする。だから100点満点でぴったりですね。カリカリ感とサクサク感、味全てが良かったです。クールランチとピーナッツすごい合いますね。ナッチョチーズの方も合いますけど、こちらも素晴らしいです。じゃあどっちともマジでたまりません。僕みたいにドリトスが大好きな方にはぜひおすすめします。これを食べてるとドリトスっていう感じがねしないですね。次はスパイシースイートチリの方を出してほしいですね。辛いドリトスとローストピーナッツを混ぜるっていうのはねすごく美味しそうなので、スパイシースイートチリ出してほしいです。ドリトスクランチナッツナチョチーズ&コールランチの紹介でした。次回をお楽しみに。それではじゃあね。